富士属はマメ科の属の一つで、富士と総称する。ただし、富士は、Wisteria floribundaの和名でもある。異名に、サの肩の花、紫草、松見草、二木草、松菜草、などがある。なお、中国語の富士は、ヤシ科の等に相当し、富士属は、紫銅、野田富士は、日本紫銅という、ツル性の落葉木本である。毎年4月から5月にかけて、淡紫色、または白色の花を棒状に垂れ下げて咲かせる。北アメリカ、東アジア、日本に自生する。富士と山富士の2種が日本固有種で、中国で品富士、欧米でアメリカ富士などが栽培されている。富士属には8種前後が属する。富士と山富士は日本の固有種である。富士と山富士は万葉集では区別なく歌の題材となっており、日本では固有種の富士と山富士の両種を富士と総称することもある。盆栽日本では園芸植物として富士棚や盆栽に仕立てられることが多い。山林に自生する富士はツル性であるため樹木に絡みついて上部を覆い光合成を妨げるほか、幹を変形させ木材の商品価値を損ねる。このため植林地など手入れの行き届いた人工林では、富士のツルは刈り取られる。これは逆に言えば手入れのされていない山林で多く見られるということである。近年、日本の山林で富士の花が咲いている風景が増えてきた要因としては、木材の価格が下落したことによる管理放棄や富士ツルを使った細工を作れる人が減少したことが挙げられる。食用、薬用ツル日本では、古来より花の鑑賞やカゴなどの道具の材料などに用いられてきたため、各所で富士にちなんだ名称や意匠を目にすることができる。日本人の姓名字ランキング100番目以内に多い、順から佐藤、伊藤、斉藤、加藤、後藤、近藤、藤田、遠藤、藤井、藤原、工藤、安藤、藤本の13種類の名字がランクインしている。藤原氏を出自としてその流れを組む16富士、佐藤、伊藤、斉藤、加藤、後藤、近藤、遠藤、工藤、安藤、内藤、須藤、武藤、新藤、春藤の名字。多くは、旧国名、役職名富士というパターンが多い。この16頭以外にも、江藤、斉藤、須藤、近藤、李藤などの名字も存在する。富士系は北日本、東日本、東海地方に多く分布しており、富士系は西日本の近畿地方や中国地方瀬戸内海側を中心に多く分布している。ただし、徳島県と大分県では例外で、前者は佐藤、近藤、後者は佐藤、後藤、工藤が多く集中しており、大分県独特の名字に江藤、須藤姓がある。家紋富士紋は日本の家紋の一種。山富士のぶら下がって咲く花と葉を富士の丸として図案化したもので、元来は下り富士である。家紋として文献に載ったのは15世紀頃に書かれた見聞書家紋などである。吾妻鏡や太平記には登場しないことを根拠として、武家の間では14世紀後半の室町時代末期に流行したと考えられており、また、江戸時代には武士における使用家が170家に及び10大家紋の一つに数えられている。図案には、上り富士、下り富士、一つ、富士巴、富士林、利休富士、三つ追い富士、黒田富士などがある。文学、芸術絵画、工芸、色絵等家文茶壺、野々村人清作衣装その他牛島の富士、狭間の富士2021年時点で、樹齢160年とされ、2本の木から伸びた枝は、計2000平方メートルの日本最大の面積の富士棚に広がる唐津城の富士山富士の大群落ツル性、花序が水上、あるいは小さな花がより集まっているなど、形状が富士と似ているところから名付けられたものと考えられる場合が多い。ありがとうございます。